大谷翔平、ドグン・ロバーツ監督に、ポルシェを贈呈する。指揮官は試合前の取材で、日米メディアに自ら切り出した。私は昨日、ギフトをもらったんだよ。私のドジャースでの記録を、とても近いうちに破ろうとしている、日本生まれのプレイヤーが、ギフトを持ってきたんだ。ポルシェだ。突然の出来事に、報道陣はどよめいた。昨年12月、巨軍に移籍した大谷は、背番号17を譲ってくれた、ケリー夫妻に、自身がアンバサダー契約を結ぶ、高級車のポルシェを送ったことが、話題となった。そんな経緯もあり、報道陣の期待は高まったが、翔平は、ナイスな、小さなポルシェを持ってきてくれたよと、ロバーツ監督は爆笑。確かに車を買ってくれたけど、私は、どんな車種かまでは、言っていなかったようだと、いたずらっ子の大谷らしい、アメリカンジョークがついていた。ポルシェをもらったぜ、ウッフか。なんだミニカーかよ、シャレが効いてるやん。アメリカでもトミカのミニカーはすごい、売れてるからね、なんか大谷らしい。さすがに本物だと引くわ。同僚の奥さんに、ポルシェ買ってあげたのは引いた。これ MLB 公式かよ、ネタわかるなー。